今日は憧れていた Uber Eats 1万円企画です。本当は韓国料理にしたかったんですけど、この日の気分が中華だったのでバーミヤンでの1万円分です。撮影前に食べちゃって、全部じゃないんですけどお許しください。こんな感じで1万円企画って感じで、普通は一人でやるもんじゃないんですけど、全部食べれなくていいかなって感じなんですけど、食べていきたいと思います。途中でママを呼びます。いただきます。それでは、この世で一番何が好きって聞かれたらエビチリって答えるんですけど、バミヤンのエビチリ、1万円も買ったの初めて。ニートになりました今日から。ニートやばいね、もう何しようって感じ。早く計画立てないと。うわ、テレビとか見ずにご飯食べるのなんて初めてレベル。いや、なんかまず料理と食べれそうな自分がいて怖い。普通1万円ってさ、2人で食べても苦戦するよね。バーミヤンって高いのかな。食べ放題みたい。カエルが流行ってるじゃないですか。で、コムドットのあっちゃんが女の子のカエルか何ってなった時に、唯一出てきたのがこの食べる時に左手を添えるっていうのを言ってて、え、待ってって思って、やってるよね自分ってなっちゃって。ちょっとそっからね、結構気にするようにしてます。なんでもしかしたらこの動画やってないかもだけど、カエル化しないでください。今のカエル化だよね、口に入れて早く。うん、バーミヤンうまっ。めちゃめちゃ腹いっぱいになると思ったけど全然なんないわ。本当に最近の食欲が本当にやばい。お腹いっぱいにならない。病院行った方がいいか。てか食べる動画めっちゃ見るんですけど、好きな食べ方の人がいて、ヘラヘラのサオリンとアールちゃんの食べるのめっちゃ好きで、なんか食べ方が可愛いの。なんかわかんないけど。で、こんな私みたいに口でか女じゃないから、なんか食べる姿可愛いってほんとすごいなって思って。男の人の前でハンバーガーとか絶対食べれないじゃん。あんま帰ってこないかな。やっぱ一人での動画って本当に難しいですね。
寂しい。喋りたい。誰かと。尊敬する。そっち界隈の尊敬するわ。絶対時期あると思うんですよね。いただきます。うまっ。ペンダックうまっ。てかペンダックってなんで高いの。高級料理ですよね、北京ダックって。うまい。本当に。やばい。とろり。これで、うん、余裕じゃない。食べれちゃう。なんか飽きてきたかも、こんなあるくせに。そう、小籠包じゃなくない。なんだろう、エビ春巻き。ね、大丈夫。絶対時間今日は食べれるけど飽きちゃうね。そう、中華ね。だから食べ放題ももう無理なんだよね。何を言ってるんだろう。油だよ、油だよ。確かに本場の中華行った時、中国か、ああ、もうマジでやばかった。油で初めて海外行ってってなった。でも絶対領収書はその1年間取っとくの。缶とか何でもいいから入れてね。そういうことを知っておくと、そこの先ね、子供ができた時まとめようかな。うん、なんか食べてないみたい。そう、何も食べない。そうそう、だからいくつでも食べれるよね。だってこれだけでめちゃめちゃ甘いじゃん。うん、これやばい。何その T シャツ、ダサっ。